ミステリー。こんばんは、おばちゃんです。おばちゃん、今までね、いろんなね、サイトとか動画とか見て、周りにね、本当はこうなんだよってアメリカの現状話したら、なんか変なこと言う人とかさ、わけのわかんないことばっか言ってる、かわいそうな人って言われてたのよ。で、いくら言っても、もうね、全然みんなね、聞く耳持ってくれなかったの。嘘だって。うん、それもね、今夜で終わりよ。下克上じゃ、今まで散々おばちゃんをバカにした。マスコミ全部、バイデン大統領ってもう認めてんじゃんって言ってたやからどもよ。今夜からね、すべて変わるからね。ちょっと見てなさいよ。うん。徹底的なのが出てきたから。もうバイデン政権は確実だって言うじゃん。で、ホワイトハウスにもちゃんといて。わけのわかんないこと言うなって言うじゃん。うん。隙間ってんなよ。ね、言ったでしょ、おばちゃん。隙間ってんなよ。ねえ、これ確実でしょ、うん、隙間ってんなよ。じゃあ、お前、おばちゃん、さらに嫌われそう。だから、明日、会社行ったら、おばちゃん、いいそう。じゃあ、この隙間何って。これ、本当のホワイトハウスなんでしょ。じゃあ、この隙間何って。一人一人にね、今までの溜まったものぶつけそう。どうしよう、おばちゃん。嫌われるかもしれないけど。いいの。いや、これ確実じゃない。ねえ。あと、耳の穴がね、3つある映像出てきちゃったね。あ、これね、なんかテレビを撮ってる。アメリカの女性の人かなんかが見て、なんかあの狐の名前をね連発してんのよ。あ、ファックスってとても流せないんだけど。いや、これ確実です。だって耳の穴3つある人なんているの？ねえ、いるの？あと、この映像もね、もう前のやつだけど、付け足したって、うん、じゃあ、耳の穴ない人なんかいるんだって。うん、あれ、これどこ耳の穴ないよ。あれ、おかしいなって。いたったって。今のおばちゃんだったら、包装用のあの、プチプチあるじゃん。一個ずつちゃんと潰せる。あの、嘘つきって言われてるときはもう、ねえ、これ一個ずつ潰してって言われてもおばちゃん、パチャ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 って一気に潰しちゃってた。下手したら丸めて、あの、雑巾絞るみたいに、バチャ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 ってね、やってたぐらいね、毎日ぶち切れてたけどね、今だったらね、一個ずつおばちゃん潰せるわよ。これ、声高々に言ってたさ、みんなの勝利じゃない。何よりね、勝利ね、これ。いやー、夜明けはどっちでも訪れたね。長かった今まで。全然明けなかったけどね、やっとね、夜明けが来た。そういえばこういうツイートが出てきたんだけど、今期の吐き気を催す孫正義の決算発表が楽しみだ。だって笑。孫さん、どこ辞任しちゃったけど。え、辞めちゃったの？あ、ごめんなさい、ニュース動画やってね、全然知らなかった。イギリス金融サービス会社グリーンシルキャピタル波状のニュース、テレビで詳しく報道してね、知るよ。ちなみに東京会場も真っ黒、去年解約してよかった。あ、東京会場、グリーンシルキャピタルとなんかいろいろやってますよね。へー、この先週起こったグリーンシルキャピタルの波状には多くのシステミックリスクが内服されていると私は考えている。特にグリーンシルとその主要出資者ソフトバンクとクレディスイスの間に起きる詐欺的な取引が明るみに出るんですよ。あれ、このクレディスイスってあれ、どっから聞いたことあるの？あれじゃない、確かなんかの中国の人員を5年以内に
なんか伴走するっていうんで、なんかもう中国の人はいっぱい働いてる企業さんですよね、確か。うん、しかもこれはグリーンシーンの2番手に当たる出資者。ジェネラル・アニニニニニって、イギリス英国政府といった組織を考慮に入れなくてもだ。これは組織は全て本当に危険な状況に置かれている。あ、イギリス政府も関わってんのね。それでね、投資した金額がね、えげつないんよ。なんか見ててさ、おばちゃんびっくりしちゃったんだけど、グリーンシルキャピタルへ、ソフトバンクグループのビジョンファンドが、15億ドル?ちょっと待って。1600億円。わお。最終的には、評価額をほぼゼロにすることを検討してるという。で、いろんなさ、ところが、このグリーンシルキャピタルっていうところの、なんていうの、企業へいっぱい投資してたんでしょ?で、これがなんかね、なんでこういうことが落ちたかっていうと、なんか去年4月、オーストラリアの保険会社が、グリーンシルが提供した融資を対象とした保険契約の更新を拒否。同じ年、ドイツ連邦金融監督庁が、ブレーメンで急成長しているグリーンシル設立の銀行に対する調査を開始した。あ、それで、なんかどうなってるんやっていうんでいろいろ調べたと。それで、キャメロ元イギリス首相のアドバイザーを引きつけたり、あと、クレイディスイスグループ。さっきの中国の方がいっぱいいる会社なのね。うん。で、不正会計の疑いがあるとして、捜査当局に告発した。で、このグリーンシルは、クレイディスイスのファンド資金をビジョンファンドの出資企業に融資していた。これは、自動車金融会社、フェアファイナルシャルコンポレーションインドの格安ホテル大手 OYO。およ。およ。ホテルズ&ホームズ、スマートガラス、シーズンのビュー。あと中国の中古車、販売かなんかのプラットフォーム会社、シャコータ集団が。あ、でもこのオヨも、だって今中国いっぱい入ってるでしょ?あと、このビューも、ほぼ、あ、中国系、あ、そういうところに投資してた会社なのね。ビジョンファンドは2019年グリーンシルに15億ドルを投資していたが、今回追加融資していたことが明らかになった。で、関係者によるとビジョンファンドが出資するアメリカ建設スタートアップのカテラがデフォルト、債務不履行に陥るリスクが高まったことを受けて、カテラに融資していたグリーンシルに緊急支援として資本が注入されたという。で、このカテラって何?このカテラって会社は2015年の立ち上げ以来、日本のテクノロジーコングロマリットから数億ドルを調達してきました。あ、ソフトバンクが投資した、これいい企業だって、いろんなところにが投資してたってことね。それで住宅プロジェクトの予約で15億ドルを申請していた。それがアメリカ国税調査局によると、これは多数ですが、2018年11月だけで、建設に費やした1兆ドル。で、今ちょっとコロナの関係で、いろいろ建設が遅れて、大打撃を受けたと。この、会社は今、インドで新当時はインドで巨大なモールを建設中です。アジアで次々に進出を考えていて、中国ともすごく長いとこなのね。で、このグリーンシルがいっぱい集めたお金、結局どこ行っちゃったの?ソフトバンクからの投資したお金どこ行っちゃったの?あれ?東京会長も頑張ってたよ。どこ行っちゃったの?おばちゃん、ちょっとね、ニュースほんとわからないの、スマホのガラスとかも作ってたんでしょ?
それどこのメーカーのスマホのスマホのガラスなのかしら。わからないことばっかり。それで今中国ととっても仲いいオーストラリアがいろいろ調査入ったり、あとアメリカも調査入ったりと。それでまあこれってなんだ、あのなんとか作戦じゃないの、上流作戦ないよ、上等作戦だっけ、消化作戦だっけ、それなんじゃないの、ちょっとおばちゃんよくわからないけど、日本企業とかにもついに始まったってことなのかしら、ちょっとよくわからないけど、世の中わからないことがいっぱい。私を物にしたいならもっとつびびとくる相談をよこしてみなさいよ。男ならそれぐらいできなくてどうするの、そんなんじゃファンコは乾いたままよ、全然乾いたままなんだからね。東京市役クラブでは皆様のご相談をお待ちしております。ところでよくある相談が来るんだけど、数字の4にねという書き込みがあるのね、あれってどういう意味かしら。